おはようございます。オーストリアからの挨拶です。皆さんこんにちは。このセッションを始めたいと思います。オーガナイザーの皆さん、このようなことを実現してくれた、ね、ことありがとうございます。次のセッションの議長を務めますクリスチャン・ハックと申します。このセッションでは3人の方にお話をいただきます。3人を紹介する前に、ここインスブルック、オーストリアからですね、このバックの写真見てください。この山の上の雪ご覧になれますか。もう本当にお天気がよく、ね、この山に雪があることによって山の形がはっきり見えますね。もう夜中にすごく雪がたくさん降って、山は新鮮な雪で覆われました。で、いろいろな今日は水の話をしていきたいと思います。では始めていきたいと思います。このセッションを始めていきたいと思います。最初のお話ししていただくのは、岩本さんですね。鹿児島県からの方です。その鹿児島食品研究センターの所長ですね。2001年から2003年まで、農業課の所長を務めてました。そして日本農業科学センターでも2005年から2012年、農業の新しいイノベーションのそこもでも所長を務めてました。で、現在は鹿児島のフードテクノロジーデベロップメントセンター、食品研究所でにいられます。水そしてアクアフォトミックスの研究をされています。タイトルから言ってももうとても興味深いお話になることでしょう。山本先生よろしくお願いします。ありがとうございます。ハッカ博士、これから日本語に言語を変えたいと思います。はい、ではここから日本語に変わります。さて、私もともと農学の出身、そしてその中でその食品工学が私の専門でありまして、当然のこととしてその中で水っていうのは極めて重要な物質であるわけですね。それで当然若い頃からその水っていうものには関心があったわけですが、1978年から1年間カール・ノーリス、先ほど話がございましたけれども、ファーザー・オブ・ NIR スペクトロスコピー、金石愛の父というカール・ノーリスのところで金石愛を勉強する機会がございました。その目的は何かというと、1978年、まあ、今でもそうですけども、日本はアメリカかあるいはカナダから大量の小麦を輸入しております。まあ、600万トンっていう、オーストラリア含めて世界から600万トンの小麦を日本は輸入しているわけですよね。でその小麦の検査に金石貝というものが使われてて、そしてタンパク質やら油あるいは水分といったものがその NIR という技術で瞬間的にその測定してるんだというニュースが入ってきたんですね。ちょうど私は農林水産省の
食品総合研究所の研究員でした。お前知ってるのか、それは近赤外ってそのことを知ってるのかということを問われまして、いやいや分かんないというようなことで、じゃあ勉強してこいと、何かと調べてこいということで、カール・ノーリスのところで1年間勉強する機会がありました。その過程で、まあ、水分あるいは水というものが近赤外の中でどういうスペクトルを持っているのかということを取りましたスペクトルが、この原スペクトルというスペクトルであります。これはよく教科書に出ていることですね。今日 のワークショップ、アリアのチェンコブさんなんか のスライドにも何回か出てまいりました。この点線の部分です。これを二次微分という微分スペクトルというものを取ったのがこの実践の部分で出てくるわけですが、極めてその解像度の悪いコピーですね。これはまさしく30年前、もう78年ですが、40年近くなるわけですね。その頃ハードコピーっていうので、初めてその、何ですか、そのスペクトルがコピーそのままザーッと出てくるというので、大変にその便利なものであったけども、当時今が考えてみると大変に解像度の悪いスペクトルだったんですね。で、驚いたのはこの原スペクトルというものを二次微分取ってみると、ここにいくつかのスペクトルが分離されるんですね。この山、まあ、この山見ましても、ということはこのスペクトルは水のスペクトルですから、コントリビューションは OH しかないわけですね。そこで帰属されるものは、それがこの123という1452、今日はアクアフォートミックスで使われている波長ですね。そのところで123という、少なくともこの3つのスペクトルがきれいに見えるわけですね。ということはこの OH に寄与するこの水のスペクトルが、3つの違う結合エネルギーの違う OH が3つから構成されているということの実証になるわけですね。見た目すぐ分かるわけですね。さあこれが何なのかというようなことが、私はその水が何なのかと、あるいはなぜなのかということを興味を持った最初です、きっかけですね。以来そのことがもう頭から離れないんですね。なぜかなぜかなぜかと。ところが我々、さっき申し上げましたように農学バイオロジー、あるいはそのフードというような中で、水っていうものはエッセンシャルですよね。でその中で生じるようないろんな現象、あるいは我々が私がその日頃こう経験するようないろいろな現象と、あるいは聞く耳にする見聞するそのニュース、そういったものを水というものを介してみると非常に分かりやすいと、まあ、単純なこと、なぜ水、海が凍るときに、あるいは池が凍るときに表面から凍ってくるのかと、なぜそこからじゃないのか、あるいはお風呂が入って五右衛門風呂、若い方は分からないかもしれませんが、下から直下で お湯を沸かすときに、なぜ上の方があったかくて下は冷たいのかというようなことなんかが、ああなるほどなるほどということが分かるんですね。まあ、そういうことをのきっかけを与えてくれたのがこのノーリスのところで取りましたこのスペクトルなんですね。これが私の最初のきっかけ、水とのなぜかというふうに思ったきっかけなんですね。で、まあ、実を申しますと、この二次微分スペクトルということがですね、計測原スペクトルを測定しながら、その後で瞬時にですね、この近赤外スペクトルが取れるというのが、この時 に取れたのが最初だと思います。近赤外ですね。というのは、というのはその水のスペクトルですよ。近赤外のスペクトルで、二次微分スペクトルが使えるっていうことはですね、なぜかというのは、その時代にコンピューター、ミニコンピューターと呼ぶんです。そのミニコンピューターというものが実験室の中に入ってきて、
閉塞器とコンピューターが直結できてですね、このスペクトルというものが簡単に微分ができるという時代になってるんですね。でそれまで二次微分スペクトル、あれはサスペクトルという概念はありましたけど、これは2波長分光高度計というところで波長をちょっとずらしながらずっと分光すると、これでもって初めてその微分っていうのができたんですが、この2000を超すデータポイントというものを瞬間にしてその微分が取れるようになったというのはコンピューターですから、まあ、後ほど次に出てくるのかな、これがカール・ノリスの、2015年にですね、ちょっとワシントンに私行く機会がございまして、雪の降る時でした、ものすごい雪の日でしたけども、そのベルスビルの研究所に私訪ねてきましたら、ノリスが30分ぐらいのところでしたけど、車でそこからノリスが飛んできてくれました。この後3年前にノリスは亡くなりました。チェンコマさん94ですから、ちょうどの亡くなる3年前にですね、これ最後の別れになったということで、まあ、大変な紳士ですね、でまあ、いろんな研究の考え方、まあ、先ほどあの人生の先生でもあったということでございましたけども、まあ、そこまで大河さんの言い方は私は申し上げませんけども、大変にその、何て申しますか、素直で子供らしいですね的なねとこもございましたけども、長生きしまして、奥さんが亡くなってからたちまちですね、本人も体が弱くなったということでしたけど、まあ雪の降る中ですね、車は自分で運転してですね、訪ねてきてくれて抱きついて涙流したのが最後のノリスのあれでございました。これがその先ほどのスペクトルを取ったあの機械でございます。通称ノーリスマスチンって言ってます。でここにございますのがキャリー14の分光高度計、分光高度計をばらしてですね、ばらしてこのコンピューターと一緒につながる、このノーバのコンピューター24ビットだったというの記憶がありますが、このノーバのコンピューターというものが、このようなものがラボで使えるようになったということですね。先ほど そのディスプレイがこれでございますし、その下の方にコピーが出てくるというようなものでございました。さあ当時そのスペクトルを見たときにですね、何なんだとかとノーリスに聞いても、ノーリスは分かんない、さすがに把握しません。で私ベルツビルにはアメリカの農務省の大きな図書館がありまして、そこに行って水のその本で見ました。フランクという人のですね、有名な物理学者ですね、水等々に来ました。その人は5年に1回ずつですね、そのね教科書を書いてるんですね、ザ・ウォーターって本です。まあ数式がだらけですね、だから何も何も分かりません。まあ仕方なしに勉強はそこでストップしまして、帰ってきてからじゃあ何なんのかということで、ありとあらゆる本をこう探ってみました。で一番お世話になったのがこの水および水溶液というですね、共立電子書から鈴木恵三先生という立命館大学の教授の方が77年だったかな、1977年にまさしく私が勉強し始めた頃ですよね。その時に出てきたのが水及び水溶液というこの本がある。これは約300数十のですね文献、これはほとんどが外国の文献ですが、基礎的なですね、それをその元に水および水溶液という本を作られたということであります。今絶版になってますけど、ネットので時々中古がですね売り出されておりますが、この本のおかげで、まあ、農学あるいはそのフードサイエンスのエンジニアの理解の範囲内でですね、この勉強をすることができました。後にこの 4°C の謎というですね、これはあらかと北海道大学の低温研究所の先生が書かれた本で、これもまあ基礎的なことで、4°C の謎、水は不思議だ
水の本質を探るという本で、これも大変に勉強になりました。まあ、いずれにしましても勉強をするきっかけになりましたこの鈴木恵三先生の本のですね、前書きに大変にありがたい前書きがあるんですね。こういう先生があまり日本の中で評価されてしてないっていうのが非常に不思議でならないんですけども、まあこの初学の方は、初めて学ぶ方は細部にこだわらずどんどん読み進んでいただきたいの見通し、大体の見通しをつけ、その上でまた元に戻って、もし必要があれば適当な物理化学入門書の関係項目を参照しながら一歩一歩理解を深めていただくことをお願いすると。前書きにこういう書く先生がいますか？お願いをするという、この本のおかげで大変勉強になりました。まあ先生のところにも2度3度訪ねていって、まあそれなりの話をすることもできたのもですね、大変に幸せだったと思います。それからまあ水のそのピキュリアリティというんですが、その特異的な水の理化学的な特性、これをですね、どういうもの、ちょっとその先生の教科書からサマライズしますとですね、まあ大周期律の中で16族、今は16族というんですね、酸素、まあ、当時は第6族だったのじゃないかな。で酸素、硫黄、セレン、テルルといった水素化合物の中で最大の融点、沸点、蒸発熱を持ちますということですね。それから液体の中ではアンモニアに次いで大きな非熱量を持ちますと、非熱を持っているということですね。また先ほど4度 C の謎っていう荒川先生の教科書がございましたが、水の密度は4度 C、正確には 3.98 度らしいんですが、で最大で、まあ、これが4度 C の謎の言われ、になるわけですが、まあ普通は温度が上がりますと膨張しますんで密度は下がるんですね、下がるんです。ところがこう水の場合は4度 C が最大、4度 C の水が一番重いんですね。これで0度に下がってまた密度が下がる、氷になると一気に密度は1からぐっと落ちるということになるわけですね。ですからお湯、お風呂で、先ほど五右衛門風呂で表面からお湯があったかくなるというのは、温まった水とは軽くなりますんで、もちろん当然ですね。で上に上がりで4度 C の水が重いんで下に沈むんじゃんですね。でそれが逆の、全く逆ののがマイナスの極寒の地でですね、こう氷が表面からあれするのは0度で氷は凍りますんで、一般的にはですね。でその凍る過程でどんどん下がってきます、温度が10度から 5度、4度3度、で4度で一番重くなるわけですね。だから沈んじゃうんですね。でまた軽いものが下から上がってくるということで、表面から凍るということになるわけです。これは一般、あ、それから氷がそのになっちゃうと固体になりますんで、当然密度は重くなるはずですけども、一気に小さくなるというのはなぜなのかということになるわけですね。だから氷山は浮くわけ、氷は浮くわけですね。だからこういう物質はあまりないんです。それから表面張力、これも水銀などの液体金属を除いて液体中では最大の、まあ最大っていうか、もう大きいです、まあ、最大に近いその表面張力を持つと、まあ言うならばアメンボが水の上を歩くのと、まあアルコールの上を歩く、まあ酔っ払うかもしれませんけども、アメンボは水の上はポンポンポンと歩けますけど、アルコールの上はズブッズブッと沈んじゃうんですね、歩けない。これなぜなのかと、同じような液体でありながらですね、 OH が主体となるような、あるいはその液体の中で大きな誘電率、物質をよく溶かす、誘電率の大きなものをよく溶かすんですね。
これはベンゼンとかですね、有機溶媒以上にそのもの液体の水っていうものはものをよく溶かすんです。ですから何でもかんでも溶かし込んでるんです。だから水を一旦汚しちゃうとこれも大変なことなんですね。それですから水っていうものは大変なんていうんですかね、汚さないにしなきゃいけないというのが一般的に言われるんだと思う。こういうことからでも言えるわけですね。まあ、いずれにしましてもこういう、まあ、水として見たらその異常って嫌だと言うかもしれませんが、異常な性質を持っているのが水の最大の特徴だということなんですね。もうキリがないんです。これこういう話をしだすとですね、あ、これがその先ほど言った4度 C で最大だというですね、よく使われる図です。それから水の沸点と融点の特異性ということですが、まあ、これは昔の教科書ですので六族という形の分類になっておりますけども、硫黄とセレンとそれからテルル、これは同族でだいたい分子量の大きいほどこの沸点も融点も高い。これはもう当たり前のことなんですが、この酸素に関してだけはの水素化合物である H2O、 これは異常に沸点は大きい、あるいはその、融点にしても大きいということになるわけですね。水は0度で、ごめんなさい、本当沸点はこの延長でいきますとマイナスの80度ぐらいで沸騰してもいいぐらいなんですが、これが100度でこのギャップは何なのかと。それから0度で凍りますね、水は。ところがこの延長だとマイナスの120度ぐらいで凍っちゃうというものだけどもってことになるわけですね。じゃあこのギャップがその、まあ、異常不思議ということになるわけですね。まあ細かいことをその教科書に書いております。で、 水の形状はほとんどが球形から直径が 3.3 オングスラムらしいんですね。非常に細かい。でその他の常温では液体状態の物質では他に比べてまたこれまた小さな分子ということになるわけですが、この OH と OH この2つでできている共有結合ですね、この共有結合の角度が 104.5 度 C、 まあ90度でもなければですね、このいい加減な 104.5 度 C という中途半端な数字なんですね。これがまた意味を持つんです。この104、まあ、開いてるという、これ非常に重要になる。これは何かというと O と H は共有結合ですね。ですところが O っていうのはこの原子の中でも最大の陰性、電気的な陰性度の高いというふうに言う。で、電子を共有結合ですから一つずつ電子を出し合って共有してそれで安定するという結合ですけども、そのまあ言うならばその株をお互いに出し合って会社を作るときに 50% 50% の持ち分だったらじゃなくてですね、酸素の方が相手の電子を引きずり込んで安定するというようなことになりますんで、酸素の方がマイナスにチャージしちゃうわけですね。これ陰性度も高いということになるわけです。逆にその反対の水素というものがプラスに電荷を帯びるということに、まあ、それが一つの大きな特色ですね。まあここにはその H と O とがこの H その原子の大きさ、これはもう電気的なバンデルワースの直径といいますか、その電気的な関係でこれぐらいの水素って大きな影響、こちらの酸素はこうだけどっていうことですけど、原子のものの大きさからいくともう水素というのは10で、 O の方は1円玉ぐらいの大きさだぐらいの違いがあるわけですね。そういう大きさが違うものの電荷があるですんで非常に不安定でぐるぐるぐる回るような性質を持つということですね。いわゆる双極子でかつモーメント、まあ、回転がするかと、そういう非常に反応性の飛んだ物質が出来上がるということになるわけであります。これは水分子の形状の特徴ということですね。全てここに始まってるんですね。ですなわち今の共有結合の形を、まあ、電子この結合状態というものを示した図がございます。水素と水素が酸素の一つの電子と水素の電子が一つずつ出し合ってシェアするのが共有結合ですね。これが二つあるということです。
で酸素は普通ここに内核電子2つ、これは内核電子というのはこう、原子核にギューッと結合してますので煮ても焼いても食べられない、これは全ての原子に共有しているわけですけども、これは除くと外側の外核電子っていうのが8つございます。8つあるわけですね。このうちの2つがその水素との共有結合に使われる。で後のこの2つのは裸で飛び出したわけですね。これを孤立電子対ローンペアという呼び方をします。これがその水の、原子1個のですね、1個の水の原子のその分子のですね、分子の電子結合状態ということになるわけでございます。この孤立電子対というのが極めて重要な役割を果たすということを後ほど、まあ、これに尽きるわけですね、水は。はい、でそうしますと先ほど申しましたように水素の方は電荷をプラスの電荷を帯びてます。酸素は、酸素は2つの、電子が ありますのでマイナスにチャージしてるわけですね。でそのマイナスと隣り合わせた水の水素、これが結合したんですね。それが水素結合といいます。水素結合っていうのは、まあ、これはここが O、 これが H とし、これが一つの水の分子だと見ていただきますと、この隣の水分子、隣接する水分子の水素と不対電子とが HB ハイドロジンボンディング、水素結合する。それからこの水素の側が隣の、水の、酸素と水素結合するということで、一つの水の分子ですね、この水の分子で考えると、その水素から水素の電荷をですね、プロトンの電荷を酸素に与えるドナーとしての水素結合、これが一つ二つあるわけですね。それから こちらは隣水素のこの水の分子から見ると、隣の水の水素のプロトンを引きつけると、いえすなわち、という、そのよ、これが2つですね。ですから1つの水のあれから考えると1個2個3個4個の水素結合をする能力が水にあるって、これがまあ一つのポイントですね。でその結果、まあ、水素結合というのがいろいろとこできて、であの塊っていうものができる、これが水のクラスターという概念なんですね。構造的な概念ということになるわけです。でそのこのクラスターというものをですね、明らかにする、まあ、ということを言うならば水素結合の状態をどうなのかということを明らかにすることが水の研究の一番基本になるわけですね。そうなるとクラスターの構造に関する興味ある課題としては、クラスターの構造がどうなってるのかと、今言ったみたいに水素結合は全く水素結合ないものは H2O ですね、それは裸の、これはモノマーの水ですね。それから一つの水素結合をやってる、二つやってる、三つ四つ、すなわち0123という分子があるはずで、それのがどういう状態なのかと、その結果大きなクラスターと小さなクラスターができます。それがどういう分布になっているのかと、すなわち、まあ、水の、私が考えるのは溶液の水っていうのは南極の南氷洋に氷のぷかぷか浮いてるような小さなですね。でそこに小さな氷山、大きな氷山、これがどういう分布になっているのかと
いうことをそのクラスターに例えるとですね、それを明らかにするっていうことですね。それからそれが温度とか pH とか、あるいは電磁場、光も電磁場ですね。電磁場の光一つです。電磁場ですから、まあ、電波からですね、いわゆる放射線、X 線、さまざまなものがございますが、そういったものの環境の影響はどうなのかと、それからその結果、その水の物性がどうなるのかと、でまた最終的にその物性が反応性、水の機能性っていいますか、との関係はどうなのかと。で、水の機能性っていうので機能水って言葉があるんですが、これをどうも私がその言い出したことだっていうふうに言う人がいるんですね。でそうじゃなくて、あ、そして水グリーンの岩本だとっていうようなことで非常に揶揄されまして、とある先生から水の研究っていうものは偽科学と、シュードサイエンスという、これネットで聞きますと、偽科学、水っていうのでいっぱい出てまいります。だそういうふうに揶揄され、批判されたい、水繰りの山本というふうに言われたこともございますが、まあ、実のところは今はそういうことあまり言う人いません、いなくなりましたけども、当時はそういう時代であります。30年前ですね、いう時代でございました。さあ、水の構造ということことを先ほどクラスターの構造とかね申し上げておりますが、その構造とあるいは何なのかと、言葉はで水の構造のモデルとして、まあ、3つほどあります。混合モデル、連続モデル、あるいは歪みモデルというのがございますが、その中で、まあ、混合モデルというものがございます。これ非常に分かりやすい。でこれネムシー・シェラーガーが同型分布曲線、これ X 線のですね、同型分布曲線の解析から各瞬間に水分子が隣接分子と水素結合してクラスターを作っている種と、水素結合していない単量体の種が平行状態にあると仮定したっていう仮説ですね。これが ありました。でそれを V ですって言うんですかね、チョッパンの方、私よく名前はあれですが、チョッパンはが近赤外のバンドを、スペクトルを使いましてですね、1200ナノメーターの吸収が、結合音ニュー1、ニュー2、ニュー3ですね、これ伸縮振動、変革、逆伸伸縮、この3つの結合に帰属するということと同時にですね、まあ、その中に3つのこの吸収が3つの成分に分けられると。でこれは決してこの時代です、その時代ですんで二次微分なんて使ってません、使えないんですね、使いたくても。でスペクトルのデコンポジションという手法がございますが、これは液黒であろうとガス黒であろうと、今はもちろん全部その微分スペクトルというのはコンピューターでできますけど、こうそういうデコンポジションの技術というのがございますが、それでやったところ、その3つに分けられるんだと、で要素から出てるんだということで、その1つは水、1つだけの水素結合した分子種、それから2つの分子、水素結合した分子種、それから裸のという3つに分けられるということを、これも仮説ですね、いう証のことを発表いたしました。でそもそもその水の構造っていうのは、まあ、要はその先ほど申し上げましたそのクラスターっていうのが、せめて数秒、せめて数秒です、数秒もあれももうバンバン算なんですが、まあ10のマイナスの11乗10乗その程度の周期でですね、こう振動するぐらいだったらまだまだいいんですね。なんとピコ秒以下のですね、短い時間でその水素結合がついたり消えたりするわけですね。これを揺らぎという表現を使ったりですね、まあ、水がその、振動しているというような言い方をしますが、そういうものであるらしいんですね。あるらしいんです。
よってそのものすごい速い運動を目で見るわけですから、カメラで撮ったと同じことですね。そのカメラで撮るためにはものすごい、なんていうんですか、あれシャッタースピードっていうんですか、速い、あるいは高速、超高速カメラで撮らなきゃ見れないわけですね。ということで、まあ、そういう表現を使ってるんですね。その鈴木先生からその水の構造というところの文章を先生はその引用したものを訳してるわけですけども、その構造という言葉から観測時間の長さに対して見通りの意味を持つことを指摘して、その何と申しますか、その瞬間的な動きであっても、その時間の軸をベースに一つの構造が出来上がっているんだという考え方なんですね。で、そのためにはですね、ここにスナップ写真の例を引いてますが、シャッタースピードをその一つの振動のサイクルで言ってんですか、周期って言うんですか、それに合わせたシャッタースピードであればパッと止まってるはずだというようなことから、この水の構造の計測、あ、ごめんなさい、構造っていうものを定義したのがこれなんです。これは普通合理、まあ一般に我々の目の前にあるのは六法象系のその普通合理 IH というふうに言われている分ですが、まあ、この他に高圧、超高圧の下での氷とかですね、いろんな氷にあっても非常にもう多形って言いますか、多様性があるわけですが、この普通氷 IH の中には I 構造と V 構造と D 構造というのがシャッタースピードの違いによって出てくるはずなんだということなんですね。で、 I 構造というのはインスタンテニアス、瞬間瞬間、 V がバイブレーション、それから D はディフュージョンという言葉があります。で、それぞれのシャッタースピードのに対応してですね、その観測されるものは I 構造というのは10のマイナス、10マイナスの13乗秒以下ですね、ピコ秒以下、それから V 構造というのは10の13乗から T の10のマイナス5乗、もうすなわち10のマイナス5乗よりも大きいシャッタースピードであるものを D 構造といいますが、いわゆるボケるわけですね、ボケるわけですね。で、これちゃんとそれに超高スピードであれピシッと止まったものが写真に撮れるはずだと、まあ V 構造というのはこういうその間だったということなんですね。で、実のところはそのアイゼンバーグとカーズマンがそういう考え方を示したわけですけども、と同時にそのいろんな測定技術とですね、この D 構造、 V 構造、 I 構造の、時間と、それから振動の時間と、周期の時間と、それから、測定方法というものをまとめたものがございます。まあ、それをベースにですね、私は生物、あるいはいろんな生物物理的なですね、現象、それとの対応でちょっと手を加えて作り直したのがこの例でございまして、ご覧になって分かりますように D 構造っていうのはマイナスの3秒、4秒、5秒、まあそのあたりで、例えば比熱を測るとか表面張力を測るとか粘性を測るとか密度を測るとかっていうのは時間かかりますね、測定に。そのことを言うんですね、このタイムスケールっていうのはですね。で、その我々が一般的な熱力学的な特性っていうのはほとんどが D 構造なわけですね。で、 V 構造となると NMR、今は以前はその10のマイナス6乗、そのカズマンなんかの元の文献を見るとマイナスの5乗秒ぐらいですねのところですけど、今はもう NMR もマイナスの10乗以上の、特に低温NMR ですね、そういったものが出てまいりました。まあいろいろあります。で、10のさすがにマイナスの13乗14乗秒以下のもう超高速のですね、運動っていうのは今のところはないんですね、測定技術が。唯一あるのがそのコンピュータシミュレーションです。このコンピュータシミュレーションについてはですね、後ほどありしますが、2000年にですね、
総合科学会議ができたときに、そのナノテクノロジーを日本の研究の大きなテーマにしようという分野がありました。ちょうど私もうその頃は農林水産省の研究管理の責任者やっておりましたんで、総合科技使いとの接触の過程でですね、水分子というものがナノなんだと、ナノ以下なんですね。よってその水の分子の研究というものをナノテクノロジーの戦略の中に入れるべきだと主張し立ちました。もうそれで何がしかの予算が水の研究にだいぶつくようになりました。まあ、その中で大峰巌さん、当時名古屋大学 の教授で、名古屋大学の理学部長が京都大学の分子研の所長をやられた方なんかおいででしたけども、ネイチャーのですね、ネイチャーの表紙を飾るような研究がなされました。まあ、スーパーコンピューターを使って計算するわけですが、理屈は全然わかりませんけども、まあ、その絵を見、動きを見るとですね、大変に面白い。温度をどんどんの水を下げていくと、だっちょっとその水のクラスターの核になるようなものができまして、そこに氷がどんどん成長していくというものがですね、いうようなけそのコンピューター研究費の今もっと please take care, you are running out of time、you are already some minutes over time、yeah, you should have finished already sorry. Ago, okay. So please、okay. Thank you. See to come to an end. Thank you. まあそういうことでですね、その中でその赤外ラマンといったようなものがですね、非常に有効であるということがこの中でも示されているわけですね。さあ、これ20年30年前のデータでありますが、原スピ温度の依存性、これを2次微分にとりますときれいに S0、S1、S2 というものが取れると、これフリーデータです。それからこれ塩濃度ですね、こういう塩化カリと塩化マグネシウムのこれ見ますと、ごめんなさい、これ重要なことは S0、S1、S2 で、ね、温度の影響というのはそれの成分がですね全然シフトしないんですね。強度が増すだけの話なんです。等級交点が144にあるということですね。それから塩化マグネシウムなんかになると S0 塩化カリ塩になりますとめちゃくちゃなるわけですね、動きが。そして塩化マグネシウム の変化が非常に大きすぎで、これをやりますとマグネシウムから11ぐらいでしたかね、やりますと、いろいろな塩濃度でその乱れ方が違うということが分かります。それから今度はこれをもっと正確に温度をコントロールしようということで、マイナスの15度から30度、それからマイナス140度までですね、クライオセルを作りまして、氷についていろんな研究やりました。いろんなことが装置で全部手製って言いますかね、オリジナルな装置であります。で最後にですね、加熱水蒸気、液体と氷と固体と加熱水蒸気ですね、これやりますとご覧になって分かりますように、これが液体ので、120度で4気圧ですね、4気圧で120度の加熱水蒸気、120度で 0.4 気圧、まあ、大気圧にほぼ近い、ほとんど水の分子ではなくなるわけですが、分かりになる1915というものの波長が2つに分離し、そして低波長のところの吸収というのが非常に強くなって出てまいります。ぎゅっと圧縮するとまた近づきますので、水にスペクトルに近くなる。それを温度を下げていって1915のナノメーターの吸収が一つにまとまってくるということであります。すなわち蒸気にすると非常に低波長の方、これ何なのかというなかなか分かりません。多分間違いない一つの仮説としては、ローテーションのですね、ローテーションの水がバラバラになってローテーションしやすくなるというようなことで反応性に富むということになります。まあ、温度を変え圧力を変えたようなで今のことがですが、これが決定的なんですね。見た目で黒く赤サビですね、鉄の赤サビが蒸気、加熱水蒸気、そのバラバラになった状態のですね、それのをかけると還元できるんです、黒く。だから S0 というものは電子が
不対電子が飛び出してますんで、それが相手に対して電子をそのドナーになりうるということで、まあ当てられた方から見ると還元できると、こうなります。まあ、これちょっとあの誰ですか、いろんなところで加熱水蒸気の利用できます。まあ、私はその一番下の食品の加工、殺菌酸化防止、あるいは還元環境というようなところの利用という形で、食品のところでだいぶこう使っております。それから難分解産の化合ダイオキシンですね、農薬、これなどの分解もあの試しております。まあ、そういうことで今日はその3つのですね、水の状態について大雑把な話を申し上げましたが、これは先ほど申し上げましたようにナノテクノロジーの中にナノテクノロナノクラスターですね、水のこれが重要なテーマだという形で主張してだいぶお金をいただくようになったということですね、他の大学の先生なんかを含めてですね。で、先ほど申し上げるようにその結果機能化のメカニズム、それから水の物性の測定計測技術、まあ、このあたりでアクアフォトミクスへの期待ですね、いうことができるしているわけであります。まあ、いずれにしましてもあのアクアフォトミクス日本から生まれた技術でありますね。とかなかなか日本というものはこの境界領域の研究というものを皆さん頭を使ってやろうとしないんですね。インターディシプリンなりの研究というのは非常に弱い、とりわけ今日においてはその傾向が強いんですね。でそういう中でこのアクアフォトミクスっていうのはですね、先ほどいろんな方が お話がございましたけども、このインターディシプリン的なですね、プロフェッサー Iwamoto、okay. Here is your chair speaking. You are almost、okay. 10 minutes over time. Please I want to、see to finish your talk. Okay, I will stop the few seconds after. Please.あ、これ最後ですね。いうことで、非常にもっともっと時間がいただければですね、裏話等々なんか含めてお話ができるんですけども、まあ、これをもってあの私の、話を終えます。どうもありがとうございました。I'm sorry, Dr. Han. Okay, thank you very much, Professor Iwamoto, for this very nice overview.I think due to the time, 今時間になりましたので少し時間を過ぎましたけれども、10分間過ぎてしまいましたので、休憩後に質問を受けていこうと思います。ですから次に行きます。しかし皆さんに気をつけていただきたいことが一つあります。この日曜日の午後4時から私の大学のクリストゥーナドーナーからの発表があります。分合法に関してクリストリンウォーターの話をしていただきますので、その中でインスルブルク大学でやっている研究についても聞いていただけると思います。これが今日岩本先生の話したお話と関連していると思います。ありがとうございます。たくさんお話しされたいことがあったとは思いますが、でも続けて次に行きたいと思います。ではありがとうございました。では次のスピーカーをお迎えします。尾崎幸弘先生です。皆さんはもう尾崎先生のことをご存知だと思います。1978年に大阪大学で博士課程を修了されました。その後関西学院大学に1989年に行かれました。93年からは理工学部の教授を務められています。2018年の3月末まで教授を務められました。今尾崎先生は名誉教授として同大学にいらっしゃいます。また客員教授として神戸大学、福井大学、理研、トヨタ理化学研究所でお仕事をされております。尾崎先生は分子分光の研究を広く行われています。遠紫外から遠赤外、テラヘルツ分光、さらにラマン分光までカバーされています。
そして彼はある意味珍しい研究者です。電子文庫と振動文庫の両方を研究されている方です。尾崎先生は英国王立科学会、日本の科学会、応用文庫学会のフェローでもあります。またいくつかの賞も受賞されています。ボベン・マイケルコーソン賞、日本科学会賞、紫綬褒章、それは2018年ですね、ピッツバーグ文工学賞2019年、そしてチャールズマン賞も受けられております。非常に先生をお迎えしていることは嬉しいと思います。2014年には尾崎先生に客員教授として一緒に過ごすことができまして、非常に当時から有用なコラボをさせていただいたことを感謝しております。今日尾崎先生からは水の分子分光光学的研究ということで、遠赤外から遠赤外、テラヘルツとランマ分光法までお話をしていただきます。では尾崎先生お願いします。とても楽しみにしています。どうぞ尾崎先生お任せいたします。ありがとうございます。素晴らしいご紹介をいただきましてありがとうございます。クリスチャン、まずおめでとうと申し上げたいと思います。千古葉先生、ご戴冠おめでとうございます。またここの大学で引き続き教授職で研究されるということで非常におめでとうございます。またアクアフォトミックラボがユタ里に設立されたということも本当にご祝福申し上げたいと思います。今日の私の発表のタイトルは、遠紫外から遠赤外、テラヘルツとラーマン分光法までの水の分子分光学的研究ということになっています。これが私の発表の内容になります。まず最初に初言のお話をいたしまして、ラーマン分光法、これは非侵襲的な形で水の水晶体に関して行ったものです。3つ目のトピックに関しては、遠紫外の不分光系分光で、アルミニウム状の水についてです。4つ目が IR とラーマン分光系です。高吸水性ソリマーにおける純水と水に関する分析です。最後が近赤外の分光系のイメージングですね、水のイメージングに関するものです。こちらが空光スペクトルです。水に関するもので、真空紫外から遠赤外までカバーしているものです。このスペクトルは池畑先生が作られました。池畑先生がこの図を作られたわけですが、そのためにはいくつかの吸光スペクトルを合わせています。非常に素晴らしいスペクトルができていると思います。このスペクトルを使うことによってたくさんのことを学ぶことができます。水についてたくさん学べます。この遠赤外の部分に関して見てみました。ここに上がっているところがありますよね。 IR のところに関しては OH の変革、それから OH の侵食が見られます。 NIR に関してはいくつかのバンドで水の結合音が見られます。しかしこちらを見てください。 FUV のところですね、ここでは非常に大きく険しいバンドがあります。 XA のバンドです。これは電子バンドになります。この部分に注目しました。ここは非常に冷気しているところだと思っています。ここが非常に有用ではないかと考えました。水の分析に関して、そして水溶液に関しての研究に有用だと思いました。遠赤外から
赤外、近赤外、そして紫外、それからラーマン分光、それぞれ見ていきたいと思っています。これは非常に古い研究ですね。この試験は私が行いました。ほとんど40年前のものです。古いんですから非常に重要な研究でした。そしてとてもワクワクするような研究でした。ラーマン分光法を使ってここはこの水システムで目の水晶体全体を見たんですね。ウサギの水晶体を見ました。そしてこのところに核の真ん中のところがあります。1ヶ月と5年での水晶体を見ました。ここは水によるバンドがあります。ここは CH のストレートモード、これは水晶体のタンパクにあります。ここは SH ということでシステインに関するものです。水晶体のタンパクですね。そして -1 とか3とかありますね。フェニン、アラニン、これらはすべてタンパクから来ています。水晶体レンズのタンパクから来ています。これのスペクトルムを測ることによって水とタンパクを調べることが同時にできます。これはとても素晴らしいことです。これを40年前に私は見つけました。すごいいいことを見つけたなと、発見したなと思っています。こちらも見てください。拡大したものです。この左の部分を拡大したと、そしてこのその横のところを拡大したものです。2つのバンドが見れますね。水によるものです。このバンドは弱く水素結合した水で、その横が強く水素結合したものです。当時はいくつバンドがあるのか分からなかったんです。当時は二次微分とか他のスペクトル分析をすることができませんでした。でもここで弱いバンドがあります。 Am のバンドがありますね。そして加齢に伴ってこの強度が下がるということが分かりました。つまり目の水晶体の水分は老化に伴って下がるということが分かりました。でこちらも見てください。 SH の伸縮バンドですね。これはシステインの残留物です。このタンパクのところは老化に伴って下がっています。そして SS 結合になっています。ここで少しの返事があります。しかしこちらのカタラクトを見ていただくと、ここにとても大きな変動があることがご覧いただけます。カタラクトの形成において、よりレンズに残っている残留のものによってこれだけの変化があります。これが水の領域です。このここでこう増えてますね。レンズの中の水は増えて、でレンズにあるものに反応してラマン分光法というものは水の病気のがどういうふうに進行していくのかっていう研究にラマン分光法が有効的だと思いました。これは遠紫外線分光法ですね。遠赤外線の分光法です。
FUV ですね。 FUV の領域は200ナノメーターから120ナノメートルですね。他の領域もっと古い、あ、深いところと比べると遠赤外線はエネルギーの領域がとっても幅広いことが分かります。これがその温度によっても違いますけれども、これが最初の水のスペクトルです。分光法を使った最初の水の研究です。水のスペクトルの全ての領域を80のテクニックを使って、技術を使って測ることができました。これが私たちの UV スペクトロフィー分光法のチームですね。東さん、池畑さん、田辺さん、これの私たちの FUV 遠赤外線の学リサーチの重要性をクラブコーポレーションのとても優秀な院生でした。普通の紫外線領域を調べました。でミネラルウォーターのその領域を調べてみました。私は彼にスーパーに行っていろんなミネラルウォーターを買ってきてと頼みました。でその紫外線などを調べてみようということでした。でびっくりしたことに、これらのミネラルウォーターは紫外線の分光が全くミネラルウォーターによって違うということが分かりました。もう本当にいろんな種類のミネラルウォーターを調べてみたんですけれども、本当にその領域というのはいろいろなミネラルウォーターによって違うんだなということが分かりました。ここを見ますか、どんどん上がっていってますね。だからじゃあここの今表にない部分はどうなんだろう。まあもちろんそこの領域というのはとてもですね、の機材がなかったので190ナノメーターを超えるものを測る機材がなかったのがすごく難しかった。でこの SUV リーズ、ね、遠赤外線の領域で3つの難しいことがありました。先ほど見せたようにここの領域ですね、ここのバンドはもうすごくこう激しいのが分かりますね。分光法がちゃんと真空でそれをその応用力っていうのがすごく限られていました。 ATR テクニックっていうものを ATR テクニックっていうのをトランスミッション ATR ですねを紹介したので、池畑さんがこの ATR のいろんなことを発表してくださいました。でこの分光法を使うと結構分厚いセルを必要とします、細胞を必要とします。 0.1 ナノメートルとかそのぐらいのものですね。ただし ATR を使うんだったらその浸透力の深さは
100ナノメートルまで測れます。なのでご覧の通りすごく薄いもの、薄いスペクトルを測ることができます。でこれが初めて水の領域のすべてをリサーチできた初めての時でした。これが ATR の分光法システムですけれども、これがサンプルですね。これが FUV のモロクロミーターです。ここに分かりますか、 ATR のプリズンがここにあります。これが拡大した ATR の部分を拡大したところです。ここはここにサンプルがありますね。これがサファイアのの中側のリフレクションのエレメントです。でこの分光法のファンクションはスペクトロメーター、分光法こっちはニトロゲン、外と中が分離されていることが分かります。はい、今日一つの例として遠赤外分光法の海面水について話したいと思います。後藤先生の研究ですけど、明日森沢先生の明日したレクチャーがありますね。 FUV スペクトル分光法を使っての研究の発表があります。じゃあこれがそのリサーチの目的です。ここにここに海面水のナノメートルでその薄さがここで見られますよね。 VA メソッドを使っての測ったものです。暗号、この角度、この角度というのは変わります。でこれがこれがこのダーメンズなんですけども、アルミナですね。これが海面水なんですね。これがバルク水のものです。でここの海面水をとここを変えることによってこの浸透力というのが変わっていきます。こちらが水に関していろんな角度で見たものです。この角度は58.4 から71.8度まであります。このバンドで示されているのはこのブルーのところのシステムです。そこで強度が上がっているのが分かります。この角度に基づく変化というのは XA のバンドで確認されていますが、それはどれぐらいこの表面の水がスペクトルに寄与しているかというところに関係しています。こちらは計算した急降の係数です。こちらのスペクトルから係数をして計算しています。バルクの水、それからインターフェイシャルの水です。このスペクトルは実験的なスペクトルから計算しています。 X から A のバンド、
それぞれのフェーズに関して見てみますと有意差があります。インターフェーシャルウォーターに関してのバンドの最高値は高くなっています。この赤線の後ろの方ですが、インターフェーシャルウォーターの方にだけ出てきます。そしてそれを比べています。 XA バンドに関する比較です。氷のバンドと比べています。緑と青と見ています。この部分が氷のスペクトルです。こちらの方がバルク水です。こちらがインターフェーシャルウォーターです。インターフェーシャルウォーターに関してはスペクトルが氷の方に近くなっています。バルク水よりも氷の方に近くなっています。ここの表面にあるインターフェーシャルウォーターの水素結合というのが氷に似ているということが分かっています。そして赤いこのテール部分なんですけれども、こちらは氷の方には出ていません。ですのでこの赤いテール部分というのがインターフェーシャルウォーター表面の水に特異的だということが言えると思います。では3つ目のトピックに入りましょう。 IR とライマンの分光法です。純水とポリマーに含まれた水で比べています。この試験を行ったのはナスさんと私と佐藤教授です。もうすでにこの結果は文献となっています。こちらが高吸水性ポリマー SAP と言われるものですが、 CO- があったり、こちらに水があります。このような形になっています。こちらは正規化した IR の図です。で、水のラーマンスペクトルになっています。計算を行っています。二次デリバティブで計算をしていますので3つの大きなピークがあることが分かります。こちらのバンドを見てください。だいたい3600ぐらいのバンドのところにあります。これはダングリング状のバンドになります。ダングリングというのはこんな形のものですね。これまあダングリングブラブラしているというふうに見てもらったらいいと思います。でこちらのバンドです。これは弱い水素結合を持つ水になります。でこちらのバンド、右のバンドですが、これは強く水素結合したところです。このバンドのニックネームとしてはコレクティブバンドと言われています。3つの大きなピークがあることが分かりました。こちらはラーマンスペクトルで水のものです。SAP つまり高吸水性ポリマー内の水です。その時の水分量は 60% です。で上が 50%、 右下が 40% です。これは CH の伸縮モードになります。 SAP 状の中に入っているものです。でカーブのフィッティングを行いました。ここのバンドとここのバンドが分かりますね。相対的な強度を比べてみますと、それが変化しているのが分かります。ラーマンスペクトルとこちらの SAP の比べると違うことが分かります。相対的な強度が変わっていますよね。こちらは水だけの温度依存しているラーマンスペクトルです。こちらはサップ状の水です。そして水分量が 60%、 50%、 40% のものです。すべて温度に依存している結果になります。
こちらは温度依存の変動を見ていますが、 SHB のつまり、強く水素結合したところの変動を見ています。このバンドですね。このバンドは下がっていますね。純水の場合は下がっています。温度とともに下がっているのが分かります。サップの水に関しては 50% の水分量、それから 60% の浸水量、どちらも下がっています。しかしながらサップで 40% の水分量の場合、その変化量というのが非常に少ないのが分かります。またエリアフラクションに関して弱い水素結合を持つ場合は、このバンドでは 40% での水分量の変化はほとんどない、少ないということが分かります。でそれでこの結構解釈をしてみました。ここに影響を与えているのは COO- あるいは CH2 のグループが大きな影響を与えるであろうと。というのは水分量が少ないからですね。こちらとこちらは水分量が少ないからです。3次元のネットワーク内の水というのがより制限を受けているというふうに思われます。 COO- と CH2 グループの相互作用によって影響を受けている。そして SHGB の種、つまり、強い水素結合の分が影響を受けているということですね。それによって温度変化が起こっている。それからピークの移動に関しても見ています。温度依存のピークのシフトです。ピークのシフトを見てみますと、こちらでもサップで水分量が 40% の場合は変化量が少ないことが分かります。こちらも変化量が少ない。でここは大きな変化がある。これが最後のトピックです。最後のトピックは NIR のスペクトロスコーピー分光性ですね。イメージングの試験です。水で画像を見たものです。最初のトピックで見ているのを水の浸透性です。錠剤に対する水の浸透性を見てみます。こうした調査は非常に重要です。これは錠剤の品質を決めるものだからです。この研究を行ったのは石川大太郎さんです。彼は NIR のイメージを測定しました。刑事的に0分120分240分で刑事的に見てみます。これが水との境界線ですね。下のところが水が上に上がっていっています。水の境界線が変わっていっている、スムースになっている。つまりそれはこの錠剤の品質がとてもいいということを示しています。この週の観察というのはこのような分光法を使って作りますね。 NIR 分光法というのがすごく有効的です。浸透率や分厚い錠剤のモニタリングにとっても有効的です。ところで明日4時10分から4時半まで石井先生のプレゼンテーションがありますので、バイオロジカルファンクションですねについてお話がありますので、水の分析などについてお話があります。じゃあ石井先生は
NIR のいろいろな興味深いイメージを発見しました。培養分子ですね、卵、魚の卵の中の NIR システムを使って研究をしました。住友電子の研究でした。ここに NIR カメラがありますけど、コンポジションという名前です。ここには2つのライトがありますね。でここにサンプルがあります。これはとっても高速なシステムです。 2,3 秒でできるイメージが取ることができる、とても高速です。でとても幅広いモニタリングに使われていますね。とてもマイクロの世界の NIR が取ることができます。でこれがこの結果なんですけども、このシステムを使っての結果です。3秒ですよ。これが3秒で得られるということです。The medaka fish is a very small fish. That's the egg. This is これは絵ですけれども、ここに見えますよね。耳の中のこれ多分目に当たるところだと思います。これが実際のオプティカルなイメージです。上が写真です。これは NIR のイメージですね。これらの NIR イメージはこの6191の NA ナンバーを使ったコンビネーションです。これを見るとこの脂肪酸を見ることもできます。このバンドはディフォーメーションによってこのようなイメージを見ることができます。このようなイメージ、プロテインの分散がどのようにされているのかがこれを見たら分かります。このように見たタンパク質のとてもプロテインが多く含まれています。この目の周りもですね。これが結果ですね。これが普通の卵の結果です。これが低い温度で熟成された卵ですね。この卵はこれは凍って作った卵です。これはイレギュラーですね。不規則な卵です。これがご覧いただくと、これがプロテインですね。でこれが脂肪酸ですね。だから比べてみると普通の卵と普通の卵と異常がある卵の間には差がありますね。イメージのパターンが全く違います。最後にこれはあまり負荷のかけない、負荷を関わらない水のイメージ、強い水素結合をする水なのか弱いのかっていうことによってこのイメージが変わってきますね。ちょっとこれ言い忘れてました。
この最後のノンステイニング、これは、色を映さないですかね。これがそのシステムですね。これはもともと石丸、香川大学の石丸先生によって提案されました。高松の工場でこれが実際に使いました。ここにいますね。これレンズがあって、ここにこれがハイパーイメージのユニットですね。でここにインガスカメラがあります。これがハイパーイメージのユニのこれがあの絵ですね。でここにサンプルがあります。でこれが結果です。これは、ノンステイニングなので色写しをしない血の流れのイメージです。これは血の流れるイメージですね。これ心臓のとこですね。これを見ると NIR のイメージの今後の期待できるということがよくわかりますね。卵の研究においていろいろなことで今後のことが期待されます。で最後になりますが、水の研究はとても難しいです。2つ目はいろんなテクニック、いろんな技術、いろいろなスペクトルの分析、そうですね、コラボレーションですね、共同作業、共同研究というのがすごく大事になってくると思います。もう一つ大事なことは、いろいろな実験を比較するということですね。いろいろな見つかったことを比較するということもすごく大事ですね。今日いろいろな分光法、ラマンを含めての分光法をご紹介しましたけれども、全部知ることは大事です。でここで最後ですけれども、これまでいろいろなアプリケーションの研究をしてきました。で開発も進んでいます。これがバイオ科学において、ね、錠剤、食事、石、水、いろいろなことにこれは適用されています。でとても科学の基礎的なところでいろいろなところが見えてきます。でこれがすごく大事なことだと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。このような、ね、分光法というのはまだ新しいんですけれども、質問などはありますでしょうかな。一つなら質問の時間はあるかもしれないんですけど、チャットにも特に質問がないので、何か質問したいことありますか。そのようではないので、じゃあ私から質問をしたいと思います。FBU と NIR の感受性の違いについてお伺いしたいと思います。より温度変化に関しての感受性は高いのか低いのか、 FUV と NIR で比較させてください。
比較したことがないんですね。とても難しいと思います。両方とも分かってるんですけれども、 FUV に関しても非常に感受性は高いと思ってます。温度感受性が高い、温度に依存すると思いますね。水バンドとしては非常に感受性が高いと思っています。FUV バンドは非常に強度が高い、強いということがありますので、変化をこの険しい角度のバンドで研究するということになると思います。はい、ありがとうございます。では時間も限られていますので続けていきたいと思います。尾崎先生、本当にありがとうございます。素晴らしい発表でよかったと思います。クリスチャン、ごめんなさい。ルミアナさんが、ルミアナ先生が質問があるんです。質問あるようなんです。先ほどのインターフェイシャルウォーターに関してなんですけれども、UV でのインターフェイシャルウォーターの結果がとても興味深いと思いました。私たちが NIR で出てきたデータとすごく似てると思ったんですね。2つスペクトラがあったと思うんです。赤外線と UV と両方あったと思うんですけれども、そこのインターフェイシャルのところのステージがどうなっているのかというのを少し見たいと思っています。コメントありがとうございます。ペーパーとかレポートを送ってもらったらまたそこでお話ができると思います。はい、どうもありがとうございます。はい、ありがとうございます。では続けましょう。では次のプレゼンですけれども、こちらは安井正人教授からのプレゼンとなります。安井教授は慶応大学医学部薬理学教室の教授を務めていらっしゃいます。非常に楽しみな、非常に盛りだくさんの CV 背景を持っていらっしゃいます。スイスのカロリンスカインスティテュートで研究を続けられたり、また97年から2000年にかけてはポスドクの研究をジョーンズ・ホプキンス大学の医学部で行われていました。さらに2006年ですけれども、2006年で、ね、慶応大学の教授に、就任されました。2018年からはまた東京での研究所の代表も務めていらっしゃいます。本日のプレゼンのタイトルは水の生物学と医学、生物系におけるアクアポリンの役割となっています。よろしくお願いいたします。ご紹介いただきありがとうございます。まずは千古葉教授に対しまして、これまでの偉業やまた偉業をお祝いするとともに体感をお祝い申し上げます。また将来の研究も期待しております。研究とこれからの人生をどうぞ楽しんでください。この基本の医学ですとか物理学、薬理学を扱っているわけですけれども、この水とあと生物学、医学についてお話しします。こちらですけれども、10週の胎児の写真になります。この時点では 95%、 体の 95% が水でできています。想像できる、この絵からご想像いただけるかと思います。これは非常に有名なスイスの写真家が撮影したものになります。この 95% という比率が徐々に下がっていきます。生まれる時点では水のこの大半が、この割合が変わります。こういったことから水の生物学に興味を抱き始めました。このレジデントの時に興味を抱いたわけです。
球というのは水の惑星と言われています。非常に美しいです。この地表の 70% は水です。海水です。ここにありますけれども、下の画面の下をご覧ください。こちらは野口さん、飛行士、有名な宇宙飛行士の方の言葉です。ご存知のように6ヶ月スペースシャトルで滞在していらっしゃり、地球に帰還するときに、これが一番最初のコメントだったんです。彼が本当に気づいたのは水の重要性です。水だけでなく水の量ですとか水の流れについて述べました。これは非常に重要だと思っています。水の役割、体内での水の役割、生理学を考えてみますと、水のやり取り、交換というのが非常に重要です。毎日水を飲んでいます。食品にも含まれています。また尿ですとか便ですとか汗という形で水を排出しています。さらに水を循環、体内の水の循環というものも非常に重要です。血流、またこの脊髄などに流れているものも重要です。この2つ、これは非常に基本的な水の特徴になります。体内の水の特徴になります。これによって私たちは健康、そして幸せに過ごすことができるんです。こちらの末梢の組織を見てみますと、血液、血流が常にたくさんの水分子を含むものを交換しています。細胞なのです。これが末梢の部分です。さらに拡大してみますと、こちらが末梢血管で、こちらに細胞があります。水は常に交換されています。細胞と血流で、こちらに真ん中に、このまた別の流体があるわけです。アクアポリンというのはこの細胞膜、こちらですね、こちらを通過しています。こちらが模式図です。細胞膜の元です。模式図です。この水というのは単純な拡散によって膜を通過します。その一方で水というのは、水の輸送はこのような水チャンネル、タンパク質の水チャンネルも通過します。ここでは大量の水が動いていることが見込まれています。また重要なことに、水の透過、膜の細胞膜の透過というのはコントロールされています。調節されています。汗ですとか尿という方、尿というのは濃縮される場合もあります。汗などが出れば尿が濃縮されますし、パブ行ったりお酒を飲んだりすると、特にすぐにお手洗いに行きたくなります。その時は尿が薄まっているわけです。このようにして甲状腺機能が維持されているわけです。この水、アクアポリンの発見により、ピーター・アグレさん、ジョン・ホップキンス大学の教授が2003年にノーベル化学賞を受賞しました。この非常に現場にいたんですけども、本当に素晴らしかったです。もう一度行ってみたいものです。千子馬さんに連れて行ってもらいたいものですね。こちらの動画は分子の動力シミュレーション、コンピューターカリキュレーションに基づくものです。水の分子が黄色に色づいているところです。そちらをご覧ください。この黄色の水分子をご覧ください。そうすれば簡単に水がこの水チャンネル、タンパク質の水チャンネルを通過していくかということが分かります。この計算は17秒のものになります。ですので、非常にスローモーションでこの動画は映しているわけです。水の動きというのは本当は実際はすごい速いんです。3×10 の9乗
の分子が1秒に通過していきます。一つの血液細胞が30万のアクアポリンを持っていますので、常にどれほどの 水を細胞間でやり取りしているかということをご想像いただけるかと思います。こちらはスナップショットです。水が今このアクアポリンのという水チャンネルを通過しようとしているところです。山本教授が4つの水素結合があるというふうに先ほどお話がありました。岩本教授からです。この水分子は常に4つの水素結合をこのアミノアシドとアミノ酸のところで行っています。この水分子はこの水素結合、他の水分子との水素結合、このつまり他の分子とから孤立しているということになります。アクアポリンというのは常に蒸気を生成しています。水分子の蒸気を生成しています。これが重要だと思っています。まだ機能的な役割というのは分かって、意味というのは分かっていないんですけれども、この基準は重要だと思っています。こういったことからアクアフォトミクスに関心を抱くようになりました。そして前駒場教授と協力を始めたんです。こちらがまあ予備的な調査になるんですけれども、10年前に協力を始めました。左の部分をご覧ください。こちらスペクトルパターンです。 CHO 細胞のものです。その下の方が CHO 細胞で、アクアポリンを発現しているものです。この2つの違いというのは、こちらの鋭いバンドですね、1400あたりです。これが示しているのは自由水です。ですので仮説が正しいということになります。人体においては13種類のアクアポリンがあります。それぞれに独特に分泌しています。アクアポリン0は目のみに発現します。このアクアポリンの働きにより白内障が起こります。アクアポリン2というのは腎臓のみで発現します。ですので尿の濃度に影響があるわけです。本日はアクアポリン4についてお話しします。脳に豊富に含まれているものです。脳に哺乳類の脳ではアクアポリン4、脳は主に2つの細胞があります。2種類の細胞があります。ニューロンと、グリア細胞です。グリア細胞の1つがアストロサイトです。アクアポリンというのはニューロンで発現するわけではなく、グリア細胞のみで発現します。アストロサイトの細胞膜、血液の末梢から脳室を回っていくという役割を、こういう配布をし分布をしています。この分布から分かるのは、アクアポリンというのは水の交換に非常に脳と血液や CFCF との交換で大きな役割を果たしているということです。多くの研究者がすでに見つけているんですけれども、アクアポリン4というのは脳浮腫に関係があるということです。臨床的に重要です。最近特定したのは、これはこのアクアポリン4というのは自己免疫疾患にも関係があるということです。このアクアポリン4に対して抗体を生成するために疾患につながるという仕組みです。この生理学的な関係というのはどうなっているんでしょうか。すでにそのリンパの重要性は、リンパの排出についてお話しました。リンパ系は
リンパ系と循環系です。脳を見てみますと、そのリンパの末梢というのはありません。脳だけが例外なのです。リンパ系は脳には不要です。いや、そういうふうには私は思っていません。皆さんも同意されると思いますけれども、リンパ系の役割の一つは、このゴミ、いらないものの、不要なものの排除です。2013年、ネダ・ガルフ教授が示したのは非常に興味深いアイデアでした。この脳にはリンパの結晶がありませんけれども、脳の中には滞留がある。でアクアポリン4が非常に重要な役割を果たしています。この流れを作り維持するのに重要な役割を果たしているんです。これは重要な役割なんです。また脳の中から不要物を取り除くという役割もあります。例えばアミロイド β なのです。さらにこの流れというのは、この寝ている間、睡眠中に活性化されるということです。どうして睡眠が必要なんでしょうか。この仮説がもし正しいんであれば、睡眠が必要です。脳をきれいにするために睡眠が必要です。またこの放射性アミロイド β を注入し、野生のマウスとアクアポリン欠損マウスを比較しました。このアミノ β クリアランスが、この大きな差が売り出たんです。アミノ β をこの脳から排除するのに、アクアポリンも大きな役割を果たしていることが分かりました。さらに染料を入れて CFF に入れました。そしてこの染料の流れをマウスで比べました。ご覧のように欠損マウスの方は分布流れが非常に限られています。ということで、アクアポリン4が非常に脳の水の動きに対して大きな役割をしていることが分かります。 CSF 脳の実質、それから脳の中の動きということに関して役割を果たしています。そこで仮説を立てました。アクアポリンが重要な役割を果たしている、アルツハイマー病の病態に関わっているのではないかと思いました。アルツハイマー病に関してはアミロイド β が常に蓄積しているという状況があります。アルツハイマー病の患者さんの中には家族性の方がいらっしゃいます。その場合では遺伝子変異があります。遺伝子変異があってアミロイド β の産生に関わっているということです。多くの研究者はその遺伝子変異をマウスに移入してトランスジェニックマイスを作って研究をしようとしていました。でもこのマウスなんですが、アルツハイマーの表現形をうまく表すことができませんでした。そこでアルツハイマー病のマウスモデルとアクアポリン4のノックアウトを組み合わせることを考えました。そして何が起こったのかを見てみましょう。このグラフで示しているのはマウスの動きを見たものです。 X 軸は時間です。1日から1日の朝6時から、それから夜の6時まで、この左側が日中ですね。マウスは日中寝てるんです。睡眠しています。そして夜になってから動き出します。ここには3つのタイプのマウスがあります。この緑のところがアルツハイマーのモデルマウスです。このブルーがアルカフォリン4のノックアウトマウスです。赤いのが両方合わせたものです。これは20週例のマウス、この週例のマウスの場合には少し差が出ています。そしてその4週後、24週例になってくると
よりその差が大きくなっているのが分かります。合わせたマウスの方では非常に差があります。28週齢になってきますとこの差がはっきりと分かってきました。この時点で分かったのが差があるということが分かりました。24週とか20週では目では見えませんが28週でははっきり分かってきました。32週目になってくるとより優位に差が出ているのが分かります。次のスライドでは36週齢の段階です。4種類のマウスがいます。もうすでに分かると思いますが1匹だけ4匹のうち1匹だけ動きが違うのが分かると思います。この分ですね、このマウス全然動かないんです。この週齢になってきますとこのマウス、つまりダブルトランスジェニックのマウスなんですが転換を示しています。転換はアルツハイマー病の後期の特徴の一つでもあります。マウスの寿命はだいたい2年なんですね。このダブルトランスジェニックマウスの場合は1年で亡くなってしまいます。死んでしまいます。で何が起こったのか見てみましょう。メカニズムを探ってみようとしました。20週齢を見てみますとこちらはアルツハイマーのトランスジェニックマウスです。そしてこちらはアクアポリンのノックアウトです。このブルーのところはアミロイドのプラークです。そのアミロイドのプラークの差、大きさの差が分かりますよね、20週齢でも。でもそれがもっとはっきりしてくるのが36週です。この緑のラインが見えますね。これが何を示しているのか、アミロイドベータが積み重なってきて蓄積されていて、そして血管のような構造になっているということです。アミノベータがしっかりとそこに蓄積したというのがトランスジェニックマウスでアクアポリン4をノックアウトした場合にはできることが分かりました。こちらも違うマウスモデルです。アルツハイマー病のマウスモデルです。タウタンパクって聞いたことがありますか。タオタンパクがリン酸化するということがアルツハイマー病で知られています。9ヶ月例で萎縮が起こっているのが分かります。こちらの海馬のところですね。そしてこの、脳の一部が萎縮しています。そして非常に大きな萎縮が起こっていまして、ここ本当に側頭葉がなくなってしまっています。そして萎縮が非常にはっきりしています。ニューロンが死んでいることが分かります。岩坪先生、東京大学の先生との共同研究です。アルツハイマー病だけではなく ALS という病気もありますね。筋萎縮性の側索硬化症です。いわゆる ALS というものです。その ALS のマウスモデルもあります。このマウスモデルにアクアフォリン4のノックアウトを組み合わせました。そして病気の発症がすごく早いことが分かりました。アクアフォリン4はこのような病気の発生に関係しているということが分かります。 ALS にも関係していることが分かりました。時間が余りませんので今のプロジェクトの話はそれほどできないのですが、私たちがやろうと思っているのは私たちの体内の水を視覚化しようと思っています。マクロスコーピック肉眼的にも、そしてミクロの世界でも顕微鏡的にもやろうと思っています。顕微鏡レベルでやろうと思っているのは非線形的なマイクロスコープを使う、フォトンの顕微鏡を使うということです。水の振動を視覚化しようと思っています。ラマン分光法を使おうとしています。尾関先生との東京大学との共同です。ミクロの世界では水が安定化したアイソトープになっています。それがこの MRI のイメージで分かります。北海道大学の工藤先生との共同研究も行っています。また私たちがやろうと思っているのはインビボのイメージングとしてこの血管の近くのところのスペースに関するところを視覚化するしようとしているんです。おそらくここでの
リンパの流れというのが重要になっていると思っています。血管周囲以降ですね、ここの血管周囲のところのイメージングをしようとしています。ワイルドダイブとアクアポリノックアウトで比べてみます。そして脳浮腫ということで見ているんですけれども、脳浮腫が起こりますとここのスペースが狭くなっているというのが分かります。何もここが詰まっていない。しかしアクアポリン4のノックアウトではそれが違います。でこの部分を定量しようとしています。この空間を定量することによって血管周囲以降の役割を示していこうと思っています。こちらも先ほどお話をしたものです。水の動きをミクロの世界でアイソトープを使って見ようとしています。 O17 の水です。そして CFF に直接注入する場合と静脈内に注入する場合です。そしてイメージを見てみます。データはここには出してないんですけれども、有意差が出ていることが分かります。アクアポリンのノックアウトとワイルドタイプで差が出ています。ということでアクアポリン4は水の脳内での動きに大きな役割を果たしています。皆さん本当に今日はご清聴いただきありがとうございました。ありがとうございます。安井先生本当にありがとうございます。素晴らしいご発表でした。とても面白い研究だと思いました。何か皆さんの方から質問ありますか。会場の皆さんご質問あるでしょうか。ハク先生、私聞いてもいいでしょうか。はい、どうぞ。竹内正人と言います。大阪府立大学のものです。安井先生、本日はありがとうございます。先ほどおっしゃった中でアクアポリンの役割を言ってました。 A ベータの移動に関する役割ですね。 A ベータの142に関してはどうでしょうか。おっしゃったように A ベータの20、22があります。20の方がより解けやすいということがあります。データをお示ししてませんけれども、マイクロディアリシスの実験をしています。そして Aβ40、42に関しても実験はしています。 Aβ の42、プラークの中では有意差はありませんでした。ワイルドタイプとアクアポリンノックアウトで有意差はありませんでした。 Aβ の40に関してはより水溶性のタイプなんですけれども、修例として修例が進むとワイルドタイプとノックアウトで差が見られました。はい、どうもありがとうございます。はい、ありがとうございます。他に何か質問ありますか。もしなければ、素晴らしいご発表ありがとうございました。ではこのセッションについてはここで終わりとしたいと思います。皆さん本当にありがとうございます。ご清聴いただきありがとうございます。これからコーヒーブレイクに入ります。20分休憩をとって5時20分から次のセッションが始まります。コーヒーなどでご休憩してください。どうもありがとうございました。